ゲリオン初号機パイロット碇シンジです。密着を始めて間もなく私たちは悟った。この男に安易に手を出すべきではなかったと。芸人されたのって何か秘密。理由は秘密。あのさんが本当にやりたいことがどれかっていうのが何一つない。I have no idea。僕が面白い映画は当たらないんです。世間で当たる映画大抵僕はダメなんで That's not for me。 庵野秀明60歳、生み出す映画は唯一無二。日本映画の歴史を塗り替える大ヒットを記録した「シン・ゴジラ」。ヘイティフィールド全開。そして社会現象を巻き起こしアニメの歴史を変えた「エヴァンゲリオン」。テレビ放送から26年経った今なおその熱狂は冷めやらない。俺エヴァ見てんだと思った瞬間涙というかこの人たちが生まれる前から見てるのでDonc j'attends avec impatience forcément la sortie du dernier. Forcément. しかしその素顔は謎のベールに包まれてきた。いや宇宙人が来たと思いましたよ。宇宙人テロリストみたいな単に面白いものを作ろうと思ってないよね。こういう時代人はどうやって生きていったらいいんだろうって。彼は得意な存在。庵野秀明とは何者なのか。伝説のアニメ「エヴァンゲリオン」が完結するという情報を聞きつけ取材を申し込んだ。だがそれが苦行のような日々の始まりだった。あまりこっちとってもしょうがない。ここ取ってもしょうがない。リーソンのとこしか使わない。それは甘いです。ねえ、だったらこれってなしなんですよ。大丈夫ですよ。密着は伸びに伸びて番組史上最長の4年。類を見ないものとなった。ここで無理したら体が壊れるので心が壊れるんじゃないかっていうのはそれは一旦無視。面白いものを作るのが最優先です。惑われる姿というのももちろん撮らせてもらってはいる。いや足りないと思う。まだ足りないですかね。足りない。今までと同じやつなんで面白くないですから。よカメラが捉えたのは人を楽しませるためならば何をも厭わない男の姿。多分あれです。25年の中で一番こう感情が出てるのがシンジっていうここだと思います。誰も知らない庵野秀明。今宵解禁。取材を始めたのは4年前2017年9月のことだった。お待ちくださいませ。エヴァンゲリオンの制作現場に密着カメラが入るのは史上初。庵野が立ち上げたこのスタジオには他が羨むようなクリエイターが集い映画作りが着々と進められていた。だが総監督庵野秀明の姿はそこにはなかった。神木さん、あの人って大体何時ぐらいいらっしゃる感じですか？あんまり決まってないですね、そういう意味では。たまに見かけるくらいですかね。
そんなに頻繁にはまだいらっしゃってないかなとは、はい、頑張ってください。庵野は神出鬼没。いつ姿を現すか誰もわからないという。2時間後、おはようございます。よろしくお願いします。音もなく庵野はいた。ここから撮ってもしょうがないね。得体の知れない笑み。会議が始まっても。何かご意見いただけましたという感じです。かっこよかったらそういうとこだっていいわけでなと。話を聞いているのかいないのか。そうか。一番奥にそのなんか翌日と翌々日は姿を見せず。聞けば身近なスタッフですら立ち入ったことのない仕事場が別にあるという。ずっと不在。ずっと不在です。まあしょうがない。たまに姿を現しても。多分寝てるだけ。寝不足ですか？庵野に確認しておかなければならないことがあった。エヴァンゲリオンの今回で一応終わるは終わるんですか？終わるは終わります。まあ物語としては終わっちゃいます。思い入れみたいな。ない。そんないいんですよ。いや、したくないです。いや、お疲れ様です。庵野は謎に満ちた男だった。だがその歩みはもはや伝説。残酷な天使のように。26年前、庵野が監督を務め社会現象を巻き起こしたテレビアニメ「新世紀エヴァンゲリオン」。逃げちゃダメだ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 。14歳の主人公碇シンジが汎用人型決戦兵器エヴァンゲリオンに乗り込み、使徒と呼ばれる謎の生命体との戦いに巻き込まれていく物語。見る人の心をかきたてたのはあまりに赤裸々な心理描写。誰か僕に優しくしてよ。こんなにまで戦ったんだ。こんなに一生懸命戦ってるんだ。僕のことを大事にしてよ。僕に優しくしてよ。庵野の特徴は何かというと正直な人なんですよ。万年青年、もう60になろうっていうのに大人にならないのよ。大人になりたかったんだろうけれど結局大人になり損ねた人だって。シンジ君なんか見てたらそうじゃない。で本人がそうだしね、描いてるものもそれ、だからその苦しさが映画の中で出てくるから若い人たちは共感できるんじゃない、その生きづらさが。映画として再始動した新劇場版はこれまでに3部が公開され累計800万人を動員する大ヒット。
完結編となる新作が待望されていたが、本当にこれで終わるのか。憶測が憶測を呼んでいた。取材を続けるうち、あることが分かってきた。庵野は新作でアニメの作り方を大きく変えようとしているという。設計図は最小限のものにしたい。あと設計図の作り方を頭の中で作りたくない。通常アニメは脚本をもとに絵コンテと呼ばれる設計図を作成し、それに沿ってキャラクターや背景を作り上げていく。逃げちゃダメだ逃げちゃダメだ。だが庵野は新作を絵コンテなしで作るという。最初にみんな決めたが何をするのか、安心したいから。安心しますよけど、でも現場にはやっぱり絵コンテがない方がいいんだよね。果たしてどう作ろうというのか。その手がかりを得たのは取材を始めて1ヶ月が過ぎた頃だった。クロッキー帳も持ってきたんで。メインスタッフが旅館に缶詰になり、構想を練る熱海合宿。皆が手にしていたのは庵野が8年がかりで書き上げた脚本。それをもとに各自でアイデアを膨らませ、庵野に提示する。もしこのモンスターのいるお城みたいなのがすごいロングで見えてるじゃないですか、そこに向かってただただ一直線にずっと進んでったら、確かにこの前送ったやつ言ってる？これですよね。これらですよ。しかしスタッフが示したアイデアを庵野はろくに見ようとすらしない。共有する場として使ってもらえればなと思って。いや今わかんないよね。じゃあとりあえず止めときます。あ、わかりました。もうちょっと時間経たないと。はい。2は結構アイディアがあるじゃないですか。その中で仮で進めるとしたらどれとかってなってる。いやわかんない。あ、そうですか。じゃあちょっとやってみますかね。やれるところで。今はわからない。そう繰り返すばかりだった。この前なんだっけ新エヴァをね劇場に見に行く夢見た。でなんか俺が知らないシーンが話もうできてない。だから俺の知らないシーンがいっぱいあります。それを教えてよ。それいやすごかった。なんかね2号機と初号機がなんか雲がバーッと流れて、それがバーッといったらでっかいタコに乗って現れて、なんかうわ庵野さんやっちまったな。タコは難しいね。タイムラプスかな。で、多分すぐ途中で切れました。同じとしてる絵をタイムラプスで撮ってるらしい。じゃあ先に初日ほぼ何も決まらなかった。2日目は姿すら見せない。全然わかんないですね。全然考える変えろってことなのか。1列とも言われないとダメとかありがちな。いっぱい出してる番組はあるある。見てはいるんですかね。いや見て話をすると、これじゃないってことが分かったって言われるんだけど、逆にじゃあどうしてこれじゃないってこと、右に振っているのか左に振っているのかすら分かんないんだって思っちゃうから、さてどうしようかな。むやみにスイングするしかない。
それより逆目読んで完全になんかこう振り落とされたんだけどどうしたらいいの？振り落とされた。振り割りちゃった。置いてかないで。使われた。結果的には塗り直さ影目が。3日目、何事もなかったかのように現れた。外取った？これだと思います。ちょっともうちょっと上目。なんかこれからもっと激しく。一番激しいと。スタートアドレス教えてもらっていいですか？戦闘の内容で割とこうギュッと圧縮した感じでやりたいんですけど、どういうネタを？珍しく庵野が反応を示した場面があった。2と8と7はもうなるべくワンカットでやりたい。ワンカットでやる時の怖いところは、どうしてもつなぎが必要になってきちゃって、そのつなぎの部分がもうダラダラしちゃうっていうか、基本的にはワンショットでいきたいだけなの。ワンショットで見えればいい。ワンショットで見えればいい。ワンショットで見えればいいし、ワンショットにこだわってやった時にできないっていうのがもうしょうがないっていう時なの。あ、こうなるんだっていう発見がこっちにないと、客もこうなるんだってないみたいな。自分が考えた以上のものは出てこないですよ。80ミリ以上。猛烈ですよ。一回外に出て取ってこないと。一番激しい時。庵野が求めるのは人知を超えた何か。そこにたどり着くためならば、スタッフを極限まで追い詰めることもいとわない。追い込んで追い込んで、もうこれ以上こうやったらどうなるんだろう。自分のイメージ通りに作ったって面白いこと何にもないですよ。自分が考えたものなんてそんなに面白いもんじゃないですから、それを覆す方がいいんで。謎の人なんです。本当に謎です。きっと庵野さんのことを本当に分かってる人ってどのくらいいらっしゃるんですかね。一つだけ分かってるのは、庵野さんが書いて庵野さんが作ってるものじゃなければエヴァンゲリオンではないっていうことだけしか分かんないです。どんな人だろう。使徒みたいな人。使徒ちゃん。大きくて手長くて、でも顔は可愛いみたいな、つぶらな瞳で、でも発すると街一つ吹っ飛ばすみたいな。どっちかっていうと女性っぽいって思うかな。少年のような心を持ってるんだけど、少女もそこには同席しているというか、少女少年です。取材を始めて3ヶ月。庵野はさらに新たなアイデアを求め動き始めていた。俳優部のご紹介だけしてやらせてください。まず新次役水野杏奈さんです。はい、よろしくお願いいたします。で参ります。テスト用意スタート。新次、何を隅っこに座っとんねや。こっち座れ。早よ。俳優の芝居をデータとして取り込み、アニメ制作に生かすモーションキャプチャー。だが絵コンテという設計図なしで何をしようというのか。探るのはアングルで、アングルさえあれば。ここにカメラ持ってきて、こんな
面白いになるのはアングルだけでしょう。そっくりさんや。庵野が特に追求したのがアングルの面白さ。忘れ物。鈴原君と相田君から何度も留守電が入ってる。心配してる。庵野曰くアニメはアングルが肝。アングルと編集が良ければアニメーションで止めでも大丈夫。動く必要はない。それアニメーションに限ってですか？いや実写でも、役者がどんなにアジャパーでアングルと編集が良ければそれなりに面白くもなる。アングルを探るのは手だれのメインスタッフ。庵野は見守るのみ。悪い、遅くなった。ヒュービンと2人の顔みたいなのなんとか探れないの？もうカメラ振ってもいいから。正面の引き絵がいい絵で引っ込まないから今のだと使えそうなことなんか難しいな。連日撮影が続けられたが庵野に満足する様子はない。まだもういいですか？いやまあもうちょっと探れれば。はい。僕撮ってもしょうがないよこっち撮っていい。素材を膨大にやりすぎて書いて大変なんじゃないのとか。それはでもさんが望んでることですね。これが狙ってる絵なのか、なんか偶然撮れちゃった絵なのかさえ分かんない状態の素材があるみたいな。それがいいんじゃないの？素材がいっぱいあれば嬉しいってあるんですよ。この辺やりたくないんですか？カメラもやりたくない。いや別に任した方がいいと。自分がやるより任した方がいい。自分で最初からやると自分で全部やった方がいいかな。それ以上に出てこない。で今回やってみて想像のより違うものが撮れてるって感じがしますか？いやだからやってる。想像でやるんだったら全部紙に直接最初からコンテ書いた方がいい。やっぱり頭の中で作るとその人の脳の中にある世界で終わっちゃうんだよ。その人の外がないんだよ。自分の外にあるもので表現をしたい。肥大化したエゴに対するアンチテーゼかもしれない。アニメーションってエゴの塊だと思う。なんでそう思われたんですか？内緒。それは内緒。内緒。肝心なところは決して明かさない。だが私たちはその本性をついに垣間見ることになった。庵野が自らアングルを探り始めたのだ。一旦は人に任せてみようといつも思ってるんですよ。なのにそうならない。最終的に庵野さんがこう全部塗りつぶしていくし書き換えていくみたいなことをすることでしかなんか庵野さんが満足いくものが作れてないのかもな。気になった。こうなった方がいいのにと思った瞬間にクリエイターになっちゃうっていうかさ。スタッフですら読めない庵野の発作的衝動。その刃はいつしか私たちにも向けられていた。それは取材を始めて半年が過ぎた日のことだった。すいません。
取材の進め方に気になる点があると庵野に呼び出された。ちょっと庵野さんからも取材について不安視される声が上がっているところもちょっとお伺いしたもので、ちょっとその辺まず率直にお聞かせいただきながら、ちょっとこちらの対応策を考えたいなというふうに思った次第なんですが、カメラが一つしかないのはしょうがないんですよ。でその一つのカメラと時々 GoPro もあるんですけど、別に僕を撮ってもしょうがない時に僕にカメラが向いてるのが気になる、はい、ここは僕が別に中心になってるわけじゃなくて、監督とかプロデューサーみたいなことはしてますけど、実際には現場で動いてもらうタイプなんですよね。その人たちの戸惑いも面白いんですよ、実は。いかに特殊なことをしてるかっていうのは僕は分かってるので、僕を取ってもしょうがないですよね。僕の周りにいる人が困ってるのがいいわけですよ。その辺は久保田と実はかなり撮らせていただいていて、戸惑われる姿というのももちろん撮らせてもらってはいる。いや、足りないと思います。まだ足りないですかね。足りないと思います。僕が何かを言うよりも、なんかもうそれはナレーションでいいんで、リアクションで見せるような感じ、はい、今までと同じやつが面白くないですから。僕としては面白い番組になってもらって、作品が面白そうに見えてもらわないと困るんです。その時スタジオの編集室では分かんない。庵野に次の作業を任された鶴巻が戸惑いの渦に溺れていた。明日にでも縁組決めちゃいましょう。作っていたのはプリビズ、モーションキャプチャーの映像などを編集し、アニメの完成状態をシミュレーションするもの。これが映画作りの指針となる。しかしアングルが膨大な上、初めての作業、父として進まなかった。これがオーバー B なんだけど、これはね、こいつはね C ですね。もう何十年もアニメを作ってるんで、みんなもうルーチンなんです。それももちろん僕も含めて。今アニメの作り方でエヴァを作ったら、多分今までの3本の延長のものにしかならないんですよ。なんか似たようなものがもう1本できたんで、新しいものにはなる可能性がすごく低いんですよ。でも僕の中でもうそれが嫌だった。庵野は映画の序盤30分にあたる A パートのプリビズをメインスタッフに託していた。だが出来には満足していない様子だった。轟さんとか鶴巻さんがやられてたプリビズってご覧になっていかがでした？いろいろやんなきゃなって。今後も庵野さんがやられていく感じですか？もう時間ないから、皆さんのいいところを取っていくっていう感じですか？いや、わかんない、最初から補正し直すんじゃないかな。2018年3月19日、庵野編集室入室。最初からはい。編集マンと一からプリビズをやり直すという。これの番号の37と37、39、43、
ここからは庵野自身の戦い。自らの力でどれだけの高みに映画を押し上げられるか。つまんないな。もっとなんないかな。普通すぎるな。大丈夫ですか？大丈夫ですか？変じゃない。大丈夫です。いや、撮るだけじゃなくて編集やってるよね。自分で。じゃあ手伝ってもらおう。なんかアイデアあったら言ってください。こんだけあるのにアングルが足りないと思う。その日の夜、庵野から初めて食事に誘われた。なんで今回ドキュメンタリーを受けようと思われたんですか？そうはそう。絶対言われると思いました。謎に包まれたままだと置いてかれちゃう。面白いですよっていうのをある程度出さないとうまくいかないんだろうなっていう時代かなっていう。謎に包まれたものを喜ぶ人が少なくなったと思う。もう一杯だけですか。すいません。お茶ください。このアニメですごい名を成したみたいなことで自負みたいなのはないんですか？あ、それはないんですか？胸を張れるような商売じゃない。そうですか。でもいろんな人の人生変えてるじゃないですか。申し訳ないと言える。別れのこともあるかもしれないけど、逆の可能性もあるわけです。そうですね。じゃあ何も言えない。別れだったらよかったなっていう。それからだった。庵野が編集室に引きこもったのは、誰も思いつかない領域へ。スタッフに高いハードルを課してきた以上、どんなことをしてでも自らの力で乗り越えていかねばならない。作業は連日深夜まで及んだ。こいつがおらんかったら違うな。いや違うな。違うな。なんか分かんなくなった。体力、気力、持てるすべてを注ぎ込み追い詰められていく庵野を初めて見た。悩ましいシーンがあった。主人公のシンジが一人放浪するくだり。何をやってもありきたりな発想しか湧いてこない。写真探してくる。突飛なことを言い出した。トンネルだけで構成する。放浪して。トンネルに入った半面アップ、トンネルに入った半面アップ。そんだけで伝えるには。いろんなトンネルを。いろんなトンネルを。
トンネルだけで心情を表現するという。これから入ろう。もういきなりトンネルの中でいい。出来はどうか。思ったよりはなんかこう遠くに来た感があるね。飛んでるだけでも。はい。じゃあこれで構成していきますか。一休み。普通にやったら普通のカット割りにしかならない。普通のカット割りが悪いわけじゃないんだけど、なんか手間暇かかる割に面白くないっていう、一種開き直りに近いな、もうこれでいいっていう、そういう思い切りがないと面白くならないですよね。だが2ヶ月後、メインスタッフを集めた会議で庵野は言った。あんまりうまくいってないから英語と口の相談。9ヶ月かけて作ってきた冒頭4分の1を脚本からやり直すという。要するに僕の台本が全然できてないっていうのがこれでよかったんですよ。1から書き直して、できれば0から書き直して、A パートが必要かどうかっていうところからちょっとこう立ち直って、もういきなり B でいいんじゃないかと。プリビズの映像をスタッフに見せたところ、一部から不評意見が上がっていた。どれだけ些細でも誰かがそう感じたのであれば、庵野はその事実から目を背けない。頑張ってこれが、頑張りが足りないからもうちょっと頑張らなきゃいけない。庵野を貫くのは一つの流儀。作品至上主義って言うんですよ。だから僕が中心にいるわけじゃなくて、中心にいるのは作品なので、作品にとってどっちがいいかですよね。自分の命と作品を天秤にかけて作品の方が上なんです。自分がこれで死んでもいいから作品をあげたいっていうのはこれはある。結婚してからなかなかそうもいかないけど、それでもギリギリそこはある。庵野はスタジオから消えた。秘密の作業部屋に一人こもり、A パートの脚本を練り直すという。だいぶ一緒に倒れるかもしれないですけど、僕はパッとのここのシーンだけがちょっと割り切って別のスケジュールで。この後に及んでの脚本のやり直しは異例。そう分かんない。あまりのことがどういうふうに演出されるか分かんない。だが作品に全てを捧げる覚悟のない人間はここにいることはできない。やっと面白くなってきたんじゃないですか、ドキュメンタリーとしては。いや本当にシャレにならないですよこれ。制作としてはシャレにならないですよ。そうですよね。どうすん。いやいやまあそうは言ってもどうは言ってもいつものことですよ。いつものことですよ。そういいですか。最後だし。本当そうです。最後だし。後悔したくないし。思うんですよね。皆さんフ
振り回されても一緒にお仕事されるじゃないですか、それなんでなんですか？なんでかななんでかって改めて言われると確かになんでだろうって今思っちゃったじゃないですか逆に言うと一番好き勝手なことをやらせてくれる現場だからかもしれないですね。他のとこほらもっとプランがしっかりしてるから、いい意味でも悪い意味でもねだからそれ以上のものを要求されるってないですからね、だからって言ってこれがいい仕事の進め方だとはちょっと言えないので、僕の口からは普通の監督さんならもうあれつまんない、つまんない、つまんない。こうして庵野の映画作りは進んでいく。自らを否定し傷つけるようにして、庵野が師と仰ぐ宮崎駿は彼をこう評したことがある。庵野は血を流しながら映画を作る。とにかく自分のことをしないというか、仕事ばっかりだったんで、この人死んじゃうんじゃないかなって思ったんですよね。放棄してるっていうか、その生活とかちゃんと生きるっていうことを誰もお世話しないの？じゃあ私するけどぐらいの感じでしたね、やっぱでも食べ物が一番大変でしたね。それ苦手なんです。なるほど。これは苦手です。例えば最初ズッキーニ食べなくて、これはキュウリとカボチャの間のような植物ですっていうことをすごく丁寧に説明して、あなたはキュウリは食べられるですし、カボチャも割と好きだよねって言って、だから怖くないよみたいな感じでごめんなさい、知らないものに対しての警戒心がすごく強いんで、だからちょっとなんかこうあんまり人になれない動物をしつけてるとよくないですね。懐いてもらうみたいな部分はちょっとあったかもしれないですね、ただ多分そうしなかったらもっと早く病気で死んでると思う本当にお菓子ばっかり食べてたから。YouTube もすごいガーって食べて、そういうの私内緒なんですよ。すぐバレんのにみたいな、許されキャラなんだってちょっと思ってるとこがあって、私はたまにそういうのもね、今自分のこと可愛いって思ってるでしょって指摘してますけどね、可愛いから許してみたいな顔しないでっていう。庵野さんのふるさと山口県宇部市。自分の命より作品、その苛烈な生き方はいかにして形作られたのか。庵野さんは1960年の生まれ。幼い時から欠けていたものがある。それは家族で遠出した記憶。これは貴重な一枚。父拓也さんは事故で左足を失い、出歩くことがままならなかった。うちの父親は世の中を憎んでいたので、その
足を失った事故も自分の責任じゃないんですよね。両方にこう人が立ってでこう大きな木を切るそういうノコギリを使ってた時の事故らしくて、それも向こうの方がなんかこうやっちゃったらしいんですよ。そのミスが父親の足の方に来て、そのハンデをずっと一生背負わなきゃいけなかったんで、相当世の中は恨んでましたね。こういう目になんで自分が合うんだっていう感じの恨みみたいなものは僕にもぶつけられてたの。欠けているものを埋めるように庵野さんはテレビに見入った。鉄人28号。最初に夢中になったのが鉄人28号。見るだけでは飽き足らず自ら描くようになった。その絵には一つの特徴があった。ロボットとか描いたら必ず腕とか足がないんですよね。壊れて取れてるのが好きなんで、鉄人28号もよく腕が取れるので、そういうとこは多分好きだったんだなと思います。ロボットのどっか欠けてる方がいいと思うのは多分僕の親父が足が欠けてたからかなと今思いますよね。だから欠けてるものが日常の中にずっとあって、それが自分の親だったっていうのがやっぱりこの全部が揃ってない方がいいように思ってる感覚はそこに元があるのかなと思います。そういう親を肯定したいっていうのもあるかもしれないですね。何かに取りつかれたように庵野さんは描き続けた。高校卒業後大阪の芸大へ。その頃にはプロ顔負けのアニメを描くまでになっていた。仲間と一緒に作ったアニメが大評判となった。人を描くのは苦手だが爆発を描かせたら天才。手塚治虫さんもその技術の高さに舌を巻いたという。そんな23歳の時、あの人と出会った。いや、宇宙人が来たと思いましたよ。宇宙人で見た瞬間にこいつ面白いと思ったからやれって言ったの。宮崎駿さんが任せたのは映画「風の谷のナウシカ」のクライマックス。溶けかかった巨神兵による爆破シーン。僕の修正を入れられないほど緻密に描かれた原画、宮崎さんをうならせた。スタジオに住み着いてだからあいつ一日何時間仕事したんだろう。来ると机の下から裸足の足が出てるんですよ。汚い足で原人の足って呼んでたんです。そういう男です。ナリア、ほら、ちゃんと飛んだよ。すごい、私たち本当に空を飛んでるのね。ナディア28歳で監督デビューするとヒット作を世に送り出していった。そして33歳の時立ち上げたのがあの企画だった。新世紀エヴァンゲリオン。
人間を描きたいと思った。それは自分のすべてを作品に注ぎ込むことを意味した。いいじゃないか。嫌なことから逃げ出して何が悪いんだよ。自分の存在を認めてほしいと渇望する主人公。私は子供じゃない。早く大人。主要なキャラクターも皆完璧ではなく、何かが欠けていた。抱きしめてもくれないくせに。誰もだから私を見て。本来完璧なはずなのにどっかが壊れてるとかは僕は面白いと思います。面白さってそういうもんだと思います。だから綺麗に作ってもね、そんなに面白いものにならないですよ。綺麗なだけだから。まあ僕の面白いっていうのはちょっといびつなところにあると思うので。その現場は常軌を逸したものとなった。もうここで人生終わってもいいっていう、誰かに影響を与えたり永遠に残るものを作るんだから、終わったところで死んでもいいぐらいの覚悟と勢いとその仕事の密度で取り組んでたんですよ、あの頃。監督部屋みたいのがあるんですけど、そこからずっと帰ってなかったんでしょうね。でも肉とか魚食べないから、どんなに風呂入ってなくても臭くなかったんですよ。それが臭くなり始め、なんか臭いんですけど、なんかちょっとね、なんか装飾だからね、鳥小屋みたいな匂いになって追い込み追い込まれた先に予期せぬことが起きた。制作が追いつかなくなった。時の流れとともに変わっていく。線で描かれたスケッチのような絵、予定と異なる形で終わらざるを得なかった。心とその周りの世界だからな。自分がないんだ。わからないんだ。大事にできるわけないよ。おめでとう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 。ありがとう。見る者に多くの憶測を与えたエンディング。エヴァンゲリオンは社会現象を巻き起こし、伝説のアニメとなった。けれど一部のファンから庵野は作品を投げ出したという批判が湧き上がった。自分としては世の中とか、まあアニメの好きな人のために頑張ってたつもりだったんですけど、庵野秀明をどうやって殺すかを話し合うような、そういうスレッドがあって、どうやったら一番こううまく僕を殺せるかっていうのがずっとこう書いてあるわけです。こうやって殺したらいい、こうやって殺したらいいっていう。それを見た時にもうどうでもよくなってですね、なんかな、もうアニメを作るとか、そういうのはもういいや。1回は電車に飛び込もうと思った。あともう1回は会社の屋上から飛び降りようっていうのが2回ほど危険があって。それ踏みとどまったのは何かあるんですか？痛そうだから。死ぬのは別にいいんだけど、死ぬ前に痛いのが嫌だなとリアルに考えてやめちゃったんですよね。そんな庵野さんに手を差し伸べた人がいた。ナウシカで出会ったプロデューサーの鈴木敏夫さん。ちょっとね、心を病んでたから
作ることが何よりの薬になる、そう思ったんですよ。やっぱりさ、前一歩踏み出すことじゃん。それは何かって言ったら企画を考えること。鈴木さんの助けを得て、ふるさと宇部市を舞台に実写映画を作った。私いない方がいいのかな。そしてアニメ制作に再び取り掛かった。でも心の内に拭えぬ思いがあった。全部やってたらエヴァの2番煎じなんで、だからエヴァンゲリオンのセルフパロディみたいなものになっちゃうんですよ。だからエヴァが多分自分が面白いと思ってたのを全部そこに入れちゃったから、新しく自分がなんかこう面白いと思うものを入れようとしてもやっぱりどっかエヴァみたいなものになっちゃう。庵野さんはエヴァンゲリオンから逃れることができなかった。決着をつけるべく映画として作り直すことにした。でも3本の映画を世に送り出し完結編となる新作に取り掛かった時、恐れていたことが起きた。庵野さんは壊れた。スタジオに来られなくなった。その壊れるっていうのは何が庵野さんを壊してるんですか？いや、全部吐き出したわけじゃないですか。全身全霊かけないと面白いもなんないからですよね。自分にできることは全部やっとかないと、なるべく面白いものにしたいっていうだけだと思いますよ。そんな庵野さんをそばで支えた人がいた。誰かが一緒にいてくれるっていうだけで救われる部分ってあると思うので、私はみんながいなくなっても私はいなくならないっていうふうに、言ってましたけど、どんなに落ち込んでもう嫌だとか言ってても、このままもう全てやめるんだって言ってどっか行ってまたそこで作り出すんだろうな、何もなかった顔して作り出すだろうなと思ってますから、そういうふうにしか生きられないから、その作品を作らないではもうこの先には進めないというか、いつも仕事がとか仕事だって言ってんだけど、いや別にお前がやりたいだけだろって私は思ってるんですよね。まあそれはね、私もそうなんですよ。でも好きなんだと、やっぱり何か作るのがね。4年の歳月を経て庵野さんは再びエヴァンゲリオンに取り掛かった。よーい、はい、もういいかなとは思えなかったんですよね。作れないっていうのだったけど、作りたくないにはなかなかならなかったですよね。始めちゃったんで終わらす義務があるかなですね。それは自分に対してもスタッフに対しても、まあ一番大きいのはお客さんに対してもです。庵野さんは正直すぎるほど正直な人だった。
むき出しの魂ゆえの痛み。でもだからこそその映画は人の心を打つ。今回はちゃんと終わると思うんですけど、ていうか終わるし終わらせられる。でそれはなんか自分が少し大きくなれたからかなと思うんですけど、自分の状況と作品がリンクするからポジティブな方向に行くので、自分の中にそれがないといけない。じゃないとそれは嘘になっちゃう。自分の中にあるものが作品の中に入ってるので、それは本物になる。2018年冬、映画は着々と完成に向かいつつあったと言えないのがエヴァンゲリオンだった。何をしようとしてるのか分からないからってことなんだけれど、映画終盤4分の1にあたる D パートの脚本がいまだ固められずにいた。僕としてはもうちょっと理解されてると思ってたんで、それが全く理解されていないというのが分かったから困ったな。でも理解されていないと思う。この時点での映画公開予定日まで1年半。だが庵野は脚本からやり直すと宣言した。やっぱりまずいと思う。結構大変です、スケジュール管理。過去最大級にやばいんじゃないですかね。2ヶ月が過ぎた。しかし庵野から脚本は上がってこなかった。彼はやっぱり納得したものを出してもらいたいところなので時間かかってるなっていう。それでもタイムリミットはまあ思いつかない。なかなかね、神様が降りてこない。D パートの脚本が上がらないまま前半のアフレコが始まった。わからない。綾波レイならどうするの？どうするのって積極的な感じじゃなくて、どうするのってこうやっぱちょっと下がってほしい。自信がないんで。わからない。綾波レイならどうするの？惜しいけどもうちょっとね、自信なさげがいいんだけど。わからない。綾波レイならどうするの？キープですかね。キープ。今のキープぐらいだ。もうちょいだ。もっと自信がない。いや、自信は今ぐらいでいい。何かが違う。何かが足りない。日を追うごとに庵野の表情は険しさを増していった。問われていたのは作品に対してどこまで誠実でいられるか。たとえ人を傷つけたとしても自分を貫けるか。全体的に面白くなりました。ここから引いててほしい。でこれもね、引きすぎ。今の寄りすぎてる。寄り引きが全部逆の印象なんです。
前の方が何やってるのかよく分かってる。まだチャレンジするやりますか？はい、やります。はいもうやるしかないですからね。そうですね。もう安藤さんにももう頑張ります。もう命削ってでも頑張る言っちゃったから。作品ってそういうもんでしょと思いますけどね。物を作るってそういうことでしょと思うんですけど。映画の監督に必要なことって覚悟だけだと思うんで、全部自分の責任っていうか自分のせいにされる覚悟があるかどうかですね。満足しないっていうことです。ずっと探っていきたいと。もうこれで決まったからもうここまでっていうふうにはしたくない。どこで線を引くんですか？締め切りです。庵野が D パートの脚本を完成させたのはその締め切りギリギリのことだった。メインスタッフを集めるとこう言った。もう本当に今回ギリギリだから、5月いっぱいでフリーまで揃ってないともう、もう間に合わない、もう絶対間に合わない。そうですね。これデッドラインだと僕は自分で思ってる。作り上げることが最優先。この映画を何が何でも完成させる。作品を高みに押し上げるため身を削り続けてきた男が見せた終わらせることへの執念。初めて見る姿だった。万能がやっぱり重荷なんじゃないですか。やっぱり完結しなかったじゃないかとか言われたり、何年でも待ちますって言われるファンにね言われたりするのもやっぱ重荷なんじゃないですか。早く踏ん切りをつけたいっていうか、もう荷物を下ろして軽くなりたいっていうかみたいなのがあるから、やっぱりなんとか作り切ろうと思ってるんじゃないかなと思いますね。ですか？D パートの6ページ。D パートの台本が声優に渡った。一人一人の物語が終わりを迎えていく。初号機パイロット、お前に見せたいものがある。これは最後、ここからまた違う物語が始まらないんですか？物語は始まらない。寂しいけど、まあ卒業って卒業は必ず来る。まあそれで最後。僕の山もこれぐらい。ここはね、もう三井さんが納得すればいいから、もう最後なんで、もう三井さんが自分で泣いたらもうそれでいいよ。どうしたらいいんだろうね。全然今の全然今の。どうしようかどうしようか。あんまり私は本当は泣きすぎたくないです。はい。好きにやって。僕を泣かせて。泣かせてください。君ならできるよ。エヴァに乗る。人に嫌われても悪口を言われてもエヴァに乗れれば関係ない。他に私の価値なんてないもの。
追い込み追い込まれた四半世紀が終わる。庵野は主人公のシンジにセリフを書き足していた。25年分全部嫌だな、重いですよ。25年分のさようならを詰めてくれれば。回してきます。どうしよう。はい。さようなら。すべてのエヴァンゲリオン。いいんじゃないですか、これで。はい。脱出した気がします。ありがとうございました。はい。はい、ありがとうございます。ご苦労様でした。お疲れ様です。ご苦労様でした。お疲れ様でした。2020年暮れ、映画は完成した。どうもご苦労様でした。終わりました。どうもありがとうございます。徹夜明けの庵野に一つのことを問うた。庵さん一方ではい。庵野さんなんかその作品に命かけれるっておっしゃられてたんですけど、はい。それってなんでなんですか？いや、他にやれることがないからなる。なんでそこまでされるんですか？いや、なんていうのかな、僕が最大限人の中でこう、役に立てるのはそこぐらいしかないから、世間にはそれぐらいしか役に立たない。いや、長い間本当にご苦労様でした。あと手短にもう一つだけ、本当にありがとうございました。じゃあごゆっくり。庵野さんご覧にならないですか？見ないよ。どうしますか？いや、毎回見てないです。いや、別に完成したらもう次の仕事しない。わからない。綾波レイならどうするの3番艦から排除する。舵そのまま最大戦速了解。やってよかったなっていう気持ちを持ってもらうしかないですよね、できた時。それしか返すもんないですよね。面白かったです。ありがとう。やれてよかったな。泣きそうになりましたよ。泣いてよかった。泣いてる。ずっと探していた理想の自分。考えたことがない。あまり関係ないんじゃないですか。プロフェッショナルって言葉は。そもそもこの番組にその言葉がついてるの僕嫌いなんですよ。他のタイトルにしてほしかったです。ありがとうございました。ありがとうございました。前に進もう。